アイドリッシュセブンセカンドビート第10話期限切れ見ていきたいと思います。じゃ5周年が始まるのかも。5周年イベントがもう始まってこれ終わったらもう期限切れるなみたいなあれになるのかなっていう感じがする。前回のケツでね、次回予告の時に出たんで、そのモモじゃない元々のリバーレの人が出たから、どうすんだろうかな。じゃあ早速見ていきたいと思います。もしこの動画良かったら高評価、チャンネル登録、コメントよろしくお願いします。 Twitter もやっておりますのでフォローお待ちしております。よろしくお願いします。いやーしんどいだろ、終わるって分かってる状態でやんないといけないのはな、やだな。はい、それでは D アニメストアで再生していきます。3、2、1スタート。モモがしんどい回になるのかな。そしたらでもなんかそれがずっと引っかかった状態で5年間やってきたっていうことなんでしょう。だってしんどかったろうね5年間だけ、なんていう、その元々の相方誰が言い出したんだろう。そうしたらこの5年間っていう決まりは、でもユキからしたら探すっていうのがずっとあったんだろうな。やっぱその相方じゃないとみたいな。どうなんだろう。結構しんどいんだな。そしたらモモとユキは別行じゃなくってこの2人で、その今までのこのまあアイドリッシュセブンのメンバーだったりみたいな過去の掘り下げがあんのかな。リバーレとして掘り下げをするんか。うわあ、うわあ、だいぶ覚えたよ。ゲームもちゃんとやってるからね俺。第10話期限切れ本編開始。ほう、
区長さん違うか、エスコか、誰だ、助かったんだ。は？九条さんっぽくない。それで5年か。MVP よね。うん、そんなことない。
疲れたんじゃない？思ってる。なんかちょっと、いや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 、なんか幕が幕が いやーでも嫉妬はするやろ。同じやね、前回の。怖いって怖いって話が戻った。なんか違うくない？増えてない？普通ではない。ああよかった、シルバースカルだ。
助かりだ。イントロで分かった。あーやっぱいいな、かっこいいわ。それでも声出ない。え？なんで？ゼロの格好。やっぱゼロ可能性ある。もう終わりましょう。裏切る九条さんか。九条さんだ。
吉と言う。トリガー、あ、九条天か。相互気づく。合わないか。合わないか。おい、でお前ら本当いい加減にしろよ。言いづらい。原さんどこ？原さんどこ？一人で抱えるにはでかすぎるよな。さすがに。これ。なあこれ。リバール。ユキソロ曲。ああ、ユキが。おお、色が変わった。始まったじゃん。始まったっておい。始まったぞ。いやー、でもこれ結構厳しいんじゃない？結構きついよ。でも、ユキは、もう、ちゃんと、こう、モモとやっていくっていうのは、伝えたんだよ。でも、モモがまだ引っかかってんのかな。
ももめちゃくちゃゆきのこと好きじゃん。それはもうすげえ伝わったもんだって今回で。ももゆきのことめっちゃくちゃ好きやん。でも、雪が多分、その、まだ相方、元相方のことを若干、まだなんか、こう、っていう感じなんかな。で、それがやっぱ、こう、拭えんのだろうね。もう。で、相互が今、しんどすぎるやろ。何もかもを一人で。あんな。どがしょもねえやろ。あれはさすがに抱え込むが。きちいもん。そらあそうぜ。いやー。わー。でも多分あれじゃねえのかな。九条さんじゃない？やっぱなんかそのもともとの旧リバーレに声をかけたのはやっぱ九条さんっぽいよな。なんかあの一瞬映った病室のあの感じがなんか多分それっぽく見えたんだけど、どうなんだろう。なんかそれっぽいような気はしたんだけどな。でも落書きの件がどうのこうのみたいなあれもあったしな。落書きの、いやさすがにせんと思うけどな。でもゼロ本人説はでもなんか納得いくんだよな。落書きの内容が内容なだけにマジでゼロっぽい気もするんだよ。ゼロの可能性を否定できないんだよな。ゼロの可能性もあるし、ゼロをめっちゃ好きな人か。いやでも、あやがなんか、あの人が傷ついてかわいそうだからどうのこうのみたいに言うのがわかんないんだよな。それを感じ取ったのかな。それ、なんか言い寄ったんかな。で、それをたまたま聞いちゃったみたいなのがあるんだろうか。でも、天に託してるっていうのを、あやがわかるぐらいだから、ゼロが九条さんはなくないか。ホークとしてのあれって、いやあ、まあでも自分で演出とかやったりするって考えれば、まあ別にそうか、話自体はありえるもんな。アイドル本人が演出手掛けるとかはあるでしょ。なんか嵐で松潤が演出やってるみたいなのがなんか見たことあるから、その可能性もあるしな。どうなんだよ。もう次回始まってんだけど、どうすんだよ。次回始まんだけど、もう招待できたんかな。旧相方は顔面に傷ある人なんかいたか。いたとしてもだよ。いたらさすがに一発で分かるような気はするけど、まあでもまあ旧相方の方がいいとしても、まだモモの声が出ないっていう方が大問題だからな。どうすんだろうな。怖。全何話だっけ。15話か。もう10話終わっちゃって、どうしましょう。困ったわ。終わり。もしこの動画良かったら高評価、チャンネル登録、コメントよろしくお願いします。Twitter もやっておりますので、フォローお待ちしております。概要欄の方リンク貼っておりますので、そちらのチェックもぜひ。ということで、アイドリッシュセブンセカンドビート第10話、期限切れでした。ありがとうございました。なら。